はい、ね、いろいろ考えましたよね、はい、やったじゃないですか、はい、あのヒッチハイクを、はい、ね、いろいろ考えましたよね、こうやって書いたらいいかなとか、そうですよね、こうしたら分かりやすいかなみたいな、もうね、ダメなんですよ、もう前回成功しちゃったからちょっとね、こう安心しちゃったりするんですよ、しかもその私が書いたやつをこうそのままこう使い回して、なんか書きますね、ハート書きますよ、じゃあハートよかったら、あコラボが、コラボが生まれております、メイカさんがハート、ピカチュウがハートを書いてくれる、ね、ハート、ピカチュウこそ見ないと無理ですよ。私だってメイドカフェで働いてて、あのお絵描き超絶下手くそメイドだったので、私がオムライスにお絵描きをし始めるとざわつくんですよ、はい、店内が岩見がお絵描きを始めたぞ私がお絵描きをすることイコール事件なんですよ、ね、なんかでもライブ久しぶり、まあそうですね、2年ぶりじゃないですかね、2年ぶりぐらいです、そうなん、2年前だからまたあの一緒に大阪までヒッチハイク岡本ちゃんとやりまして、で通天閣で写真撮ったりとかなんかいろいろやってたんですよ、大阪らしいことしてますね、そういいな、行きたい、ね、ぜひ明日誰かに おねだりして行きましょう、通天閣も、大阪行ったら何したいとかありますよね、そうそう、それだそれ、は聞いてたんですけど、うん、本間さんの家に泊まるなんてことは一言も聞いてない、なんかそうだったらしいです、なんか伝達ミスがちょっと あったっぽいですね、なんかね、全部自分の中で決まって伝えないという、あれあなたの伝達ミスだよ、そうそうですね、もうまあなんとかなんとかなるもんですね、だからね、まあ、なんとかなるみんななんとか、もうなんとか、今てか諦めてるの、そのメンバーだからどうにかなってる、もうなんか今集中がつかないようになってますね、まあとりあえずもう皆さんいい人でよかった、それではですね、本当に本間さん改めてお誕生日おめでとう、それではですね、本当に本間さん改めてお誕生日おめでとうございます、はい、それじゃあ皆さんね、皆さんも今日もねヒッチハイクどうもお疲れ様でございました、本当に、はい、ではそれでは皆さん改めておめでとうございます。乾杯。乾杯。おめでとうございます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 。皆さんお疲れ様でございます。おめでとうございます。いやいい夜ですね。本当ね。何かとんでもないものが入っていると。チョコレート。せーので。ロシアンたこ焼きですね。これハズヤンたこ焼きには何かとんでもないものが入っていると。チョコレートです。チョコレート。チョコレートだったらラッキーじゃラッキーかもしれないですね。じゃあちょっと私も動画撮っていいですか。せーので食べたいと思います。はい、せーの。なんか合コンで、うん、あのサラダを取り分けるシーンってレーモンっていうらしいですよ。あ、皆さんあの、はい、いいじゃダメなんでしょうか。はい、優しいですね、メイコさん、本当にもう ATM の残金が底をついてしまった私に本当にあのこれもご馳走していただき、カルピスももらい、ずっと食べてないからメイコさんが心配してご飯食べてないで大丈夫なのかってずっとやってる、優しいです、本当に、はい、ありがとう、なんかこう、先ほどまでですね人生初めてのお祓いというものを体感してきました。お払いの料金がなんとですね、50万円ほどかかりました。あ、ただこれはあの私だから50万だったわけで、他の方はもっと安いので安心してくださいね。まあちょっと料金のことはまあ一回置いて。えぐいちゃんはちなみにそのかなり霊感が強いらしいんですけど、ね、えぐいちゃんから見てどうですか、そのお払いが終わった後の私は今どんな感じですか。とっても変わりました。はいはいはい、会話がですね、落ち着きました、お落ち着きましたし、あのちょっと現実的な発言、いやすごい非現実だったわけじゃないんですけど、要は今まで私は落ち着きはないし非現実的なやつだったわけですけど、なんか言い方悪くなっちゃった、なんかそうですね、雰囲気がとても変わりました、はいはい、話し方も変わりました、あとあの目とかも変わりました、よかった、全体的に落ち着いた雰囲気に、顔でも違うと思います。もうあ、そうですね。あのお祓い受ける前は
すごいテンション高い人っていう、あ、いい意味で、いい意味で。でも今はなんか落ち着いて、顔も全然違います。え、こうなんかでもずっとずっとハイテンションだったイメージ、はいはいはい、今すごい落ち着いてます。落ち着いてます。なんかやめようと思ったから。いや、ありがとうございます。本当にあのめぐみちゃんにね、これだけ言われたってことは、お笑いは間違いない効果があったってことですね。なので皆さん、あのもしね、最近ちょっと、まあ、運気が良くないなとか、実は肩が重いとか、実はもうすでにユリア何回見てるよって方いたらですね、ぜひちょっとお祓いの方をお勧めしますので、まあ、めぐみちゃんにぜひ連絡してみてください。で、これで止めましょう。